これが思い描く天下。この手でなすのも悪くあるまい。ついてきてくれるか。そこまで言われては老骨に鞭打って働くしかありませんな。乱世は俺が制す。共に来い。お任せください。このロシケ、剣馬の労も厭いません。あんな光景を目の当たりにすると年甲斐もなくたぎってきおるわ。長引く乱世、この老骨が終わらせるしかあるまい。お主も共に来い。承知しました。威厳ある姿を見せてもらったな。俺も最高の君主を目指したいものだ。思い描いた天下を成す。そのためには何も惜しまず進むのみだ。お前と義兄弟になれるなんてな。これで俺も少しは目立てるはずだ。志を誓い合える友ができたのだ。俺はこの光景を一生忘れんだろう。はは、胸の高鳴りが止まらんぞ。今日は俺たち義兄弟の晴れの門出だ。ここで俺と誓いを交わしたこと、生涯忘れないでくれよ。
俺を忘れないでくれよ。気弱になるな。俺がついているぞ。ここまでのようだな。お前を残していくのが心残りだ。俺を置いていくのか。そんなのダメだ。うわついに我が子が誕生したか。強くたくましく成長してほしいものだ。この恩は忘れんからな。いかんな。あの者の姿が脳裏から離れる。俺としたことが心を奪われたか。礼を言う。わらわの危機を察するとは見どころのあるやつじゃ。これほどの精鋭、天下にそうはおるまい。よくぞここまで鍛え上げたな。身に余るお言葉、今後一層精進いたします。お前と過ごす時間は何者にも代えがたい。その気持ちは日増しに強くなった。俺の思い描く未来にはお前がいてほしいのだ。どうか共に歩んでくれないか。
愛する妻よ、ここに誓おう。その顔を曇らせることはしないと。その瞳、わらわ以外を映してはならぬ。よいな。目を合わせるだけで心温まる。これが夫婦というものじゃな。お前という素晴らしき妻を得たのだ。戦に政に一層精進せねばならんな。この俺が玉座に着く日が来ようとはな。みないい笑顔を見せてくれるな。努力の甲斐があったというものだ。おお、これは贅沢な。腕によりをかけた品を揃えた。存分に堪能してくれ。です。
憎悪も怨嗟も受け止めよう。そこから逃げては祭りごとはできんよ。お前強いよな。一緒にいれば俺も目立てると思うんだがな。この状況で俺を生かすだと？なかなか思い切ったことをする。お前の力はよく分かっている。頼もしき友として迎えさせてくれんか。本気か？俺そんなに目立ってたかな。兄上との共闘心待ちにしていたぞ。よし、俺たちの活躍皆の記憶に刻みつけてやるとするか。兄上がそばにいてくれるなら安心だ。この戦俺もちゃんと目立てそうだな。ああ、また二人で功を挙げ生きて帰るぞ。